にちこんにちは。は。当院整形外科ですので、この超高齢化社会によって大変増えている患者様のお話をしたいと思います。はい、何ですかこれ。腰を痛めている人ですね。ベッドから出た時、起き上がる時ですね。ベッドから起き上がる時に腰が痛い、この言葉を1日に何回外来で聞くことか分かりません。だけど2つのタイプがあるんですね。一つは緊急に治療しなきゃいけないタイプの病気、もう一つは病気ではあるけれどもそこまで緊急性を要さないものという2つのタイプ、これを見分けて適切に治療しなければいけないんです。なので、もちろん当院にいらっしゃる患者様はもちろんのこと、他の整形外科やまだ整形外科に受診していない高齢の方、ぜひこの知識をちょっと念頭に持っておいていただくと慌てずに対処できるかと思います。はい、今日のタイトルはベッドから起き上がるとき腰が痛いギクっていうのには2つのタイプがありますよ。それを鑑別見分けることが重要ですっていうお話です。仮に A タイプ、比較的軽症から中等度ぐらいの痛みの原因の方、 B タイプ、結構重症なパターン、これを2つに分けて見ていきましょう。まずベッドからの起き上がり動作、私患者様にベッドから起き上がるときどんな痛みですか、どのぐらい持続時間、長く痛みが続きますか、どんな体勢になりますか、一人で起きられますか、誰かの家族の手を借りますかっていうことを細かく聞いていくんですね。でまずそのガーンズキーンっていうすごい強い痛み、これは実はどちらもあります。細かく言えばよりこっちの方が強いパターンが多いんですけど、どちらにしても結構痛いということは起こるんですね。これだけでは鑑別見分けがつきません。次、起きた後重要です。痛いんだけれども起き上がって5分10分経つと元通りに戻ってる、いつも通りに生活できる、ご飯も作ったりお料理したり歯磨きしたり、髪の毛溶かしたりいろんなことできちゃうよっていう方と、一人ではとても起きられない、ズガーンってきた後にベッドに戻っちゃう、起きようと思っても起きれない、家族を呼んで来てもらって起こしてもらって人の手を借りてもまだまだ痛いみたいなことで起き上がるのが止まっちゃう、動きが止まっちゃうっていうことがあります。そのぐらい長引きますよ、比較的短時間で解決しますよっていうこの違いがあります。でいよいよ原因です。原因、まずこちらの A タイプ、腰痛症、変形性腰痛症、腰のヘルニア、脊柱管狭窄症、さまざまな腰の病気の方が朝起きるとき痛いんです。だけど何度も言うように少し経つと良くなります。一方でズキーンときてとてもじゃないけど短時間じゃ引かない、もう起きることもできないっていうほど重篤な方、これは骨粗しょう症や時にはがん、悪性の腫瘍の転移などによって背中の骨が、背骨が潰れてしまう圧迫骨折、脊椎圧迫骨折って起こしている時があるんですね。でですね、骨折っていうと交通事故とかバイクの事故とかスポーツの怪我とか大きな外力によって起こるって思いがちじゃないですか。でも大したことない、ほとんど何にも気づかないうちに骨粗しょう症は折れちゃったりするんです。がんを持ってることすら知らなくて、乳がん、肺がん、いろいろな前立腺がん、そういったものを持ってて、それが骨に飛んである朝起き上がろうと思ったら急激に痛くなって、で整形で調べたらがんが見つかっちゃうなんてこともあるんですね。なので痛みの程度が違います。持続時間も違います。こういった場合には、子宮治療が必要になりますので、
まずはもちろん整形外科に専門にかかってください。そこで MRI を取って出血、中に血が出てることが分かると、急性の骨折っていうことになってコルセット治療になったり、もろもろ適切な治療が必要になりますので、ここのところの鑑別をしっかり覚えておいてほしいんです。おさらいしますよ。はい、朝起きた時ギクー腰が痛い、2つタイプがあります。軽い時と重い時。重い時には思わず骨折なんていうひどい状況が待ち構えていることがありますので、とにかく適切に整形外科に行くこと大事だというお話でした。おばあ様おいくつですか？80になりました、なりましたね。80ぐらいからね、やっぱり圧倒的にこの骨粗しょう症による圧迫骨折、毎月当院でも何人もいらっしゃる、何人もコルセットを作って治療していますので、ぜひご家族親戚含めてちょっとこういう知識を持っているっていうことも大事かと思います。今日は、朝起きた時ベッドからの起き上がりの痛みについて解説しました。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。